今から背負い投げのご説明をします。まず引き手なんですけども、相手の肘の横あたりを絞り込むような形で引き手を持ちます。そして引き手の使い方なんですけども、手首を外へ返しながら自分の目の位置まで引き上げるような気持ちで引き手を使います。そうすることによって、まず相手の脇の下に肘が入るだけの大きな空間ができます。そして、引き上げることによって相手の重心も上へ引き上げることができますから、投げやすくなります。今度は釣り手なんですけども、釣り手で気をつけなきゃいけないのは、自分のこの手首が後ろへ反ってしまう人が多いんですね。釣り手は内側へ巻き込むことによって、まず相手の柔道着が自分のこの指にしっかりと絡みますから、取れることはありません。そして自分のこの腕の力も十分に引き出すことができますから、自分の手首は内側へねじり込むような形で、釣り手を使ってください。でこの時に自分の肘の位置なんですけども、自分の胸の真横に、これが自分の肩よりも高すぎてしまいますと、相手が反対側へすっぽ抜けてしまいます。そして自分よりも肘が前に来てしまいますと、姿勢の悪い背負い投げになってしまいますから、相手をうまく自分の背中に担ぐことができません。自分の胸の真横に持ってくるような形で肘を入れてください。背負い投げに入る一つのタイミングといたしまして、一歩目の足と同時に自分の釣り手と利き手、この自分の小指が同時に動く、同じ方向へ同時に動かすという、この動作をタイミングよくやることによってうまく背負い投げに入れます。で、背負い投げに入った時に、今度は自分の目なんですけども、自分の目線が下がらないように、下がってしまいますと自分と相手が離れてしまいます。必ず投げる方向、こちらの方向を自分の目でしっかり見ることによって姿勢のいい背負い投げになります。見てから投げる、ここを気をつけて入ってもらえれば、きれいな背負い投げができると思います。次に右対左の喧嘩四の場合です。足の動きと同時に上半身の動きを同時に行います。足の動きはこの相手の足に対して中央ライン、この中央ラインに一歩目を踏み込みます。それと同時に上半身も斜め前へ引き出します。足の動きに注目してほしいんですけども、引き出したこの後、自分のこの踏み込む足は相手の奥深くに踏み込みます。そうすることによって普通の背負い投げに入ってしまいますと、相手の足が
邪魔をしてしまうんですね。うまく相手の両足の間に腰を入れることができません。ですから一歩目を踏み込んだこの後、自分の一本の足を素早く奥へ踏み込みます。そうすることによって相手よりも先に相手の両足の間に自分の腰を入れることができるんですね。ここまで入ってしまえば、あとはこの足のバネを利用して相手を投げます。